主を噛む猫。その理由、猫が飼い主を噛むのは、様々な理由があります。まず、遊びとしての噛みがあります。猫は狩りの練習を遊びを通じて行い、若い猫ほどこの傾向が強いです。また、愛情表現としての噛み行為も見受けられます。猫が人を信頼し、親密さを感じると、優しく噛みつくことがあります。一方で、ストレスや不安による攻撃行為として噛むこともあります。環境の変化、病気、他のペットとの競合など、ストレスの原因は多岐にわたります。また、適切な社会化がなされていない猫は、人への噛み癖がつきやすいです。猫が飼い主を噛むとき、それは単に悪い行為と叱るのではなく、猫の心理や健康を理解し、適切なトレーニングと環境の提供が必要です。飼い主が優しさと忍耐を持って接することで、猫は安心感を持ち、噛む行為を減らすことが可能です。